静岡に本社を置く AC サーボロボットシステムなどの FA メカトロニクスメーカー3名は2008年度の国際ナノテクノロジー展で全く新しいステッピングモーターシステム SI サーボを発表しました。特徴といたしましては、通常のステッピングモーターは発熱がする、音が出る、精度が悪いというのがありますけれども、当社の SI サーボは、発熱が少ない、振動が少ない、音がしないということで、非常に大きな特徴を持っております。熱が出ない、振動がしないという特徴をですね、持ちまして、主に測定装置、あるいは、ウェハーの搬送系、そのような製品に使われております。特許を取得したSI サーボはモーター後部にエンコーダー及びメモリー素子を搭載し、1回転400パルス分解能のエンコーダー位置情報と電流フィードバックを基準とし、さらにモーター固有のデータを工場出荷時にメモリーに記憶させることにより、モーター駆動時に保証制御する精密なデータベース補正型制御法で狙い通りの位置への高速高精度位置決めを実現させています。3名は今後この SI サーボを搭載したさまざまな機械を発表していく予定です。 Dig Info News